俺が負けるのだ。小僧、バルガス将軍、何のかすり傷だ。その傷では無理です。ここは我らに任せて撤退を。すまん、あとは任せたぞ。バルガス将軍にまで手助けしてもらいながら、けど私の役目はもう十分果たしたわ。今頃はエグベルト様がダークロッド。みんな無事か？なんとか生きてるよ。しかし、ダークロッドの場所を知られたとなると、休んでもいられません。ありがとう。ってことは、久々に俺も暴れられるってことだな。そういえば、あなたのティアラの話をしていましたね。このティアラは父の形見で、代々俺の家に受け継がれているらしいが、これが何か？せっかくなので、この機会に話しておきましょう。私は昔、ある王家に仕えていたのです。その時の王子も、あなたと同じティアラをつけていました。俺の剣の死、ドレンから話は聞いていたが、まさか本当だとは。つまり、俺はバルディア王家の末裔ということなのか？そうです。あなたこそ、光に導かれし者。光に導かれし者とは、暗黒の魔剣、アルハザードをめぐる戦いに打ち勝つために、選ばれた者たちのことです。光の末裔にとって、アルハザードをめぐる戦いは、使命とも言えます。そうか。だがアルハザードの復活を阻止するのは、使命のためにやるわけじゃない。帝国がアルハザードの力を手に入れれば、大陸中で戦乱が起こるだろう。だから何としてでも、帝国の野望を止める必要があるんだ。ところで、ディアナはどうするの？このまま連れて行くのは危険だと思うけど。ディアナ、約束だ。君はこれからカルザスに戻ってくれ。エルウィン殿、それは無理です。帝国軍がリアナ殿を狙っている以上、一人でカルザスへ返すことは危険が多すぎます。また、彼の言う通りです。エグベルトに、帝国に、ダークロッドを奪われてはなりません。一刻も早く、レーテルへ急がなければ。お願い、エルウィン。私も戦うわ。確かにみんなの邪魔になるかもしれない。でも、もう嫌なの。一人になるのは。ディアナ。わかったよ。だが無理はするなよ。ありがとう、エルウィン。さあ、それでは、聖地レーテルへ向かいましょう。